ねえ、どうしたの？何があったの？彼氏のディーンは私の親友クロエの結婚披露宴で涙を流しながら号泣していた。あまりにも突然のことで、クロエは動揺し、駆け寄って真っ先に説明した。エイブリー、誓うわ。彼と私は何もないって。一度だってそういう関係になったことなんてないんだから。アルコールが回っていたディーンは、披露宴会場のテーブルをバンと叩き、私を指さして叫んだ。エイブリー・ハリソン。俺は離婚したい。一瞬で全員の視線がクロエの新しい夫に注がれた。彼は反射的に頭のてっぺんを触り、見えないはずの角を確かめようとしていた。なんだよ、お前の彼女に振られたのか？クロエの夫は混乱しながらつぶやいた。もちろん、私にはディーンが今日、公の場で取り乱している理由がよくわかっていた。彼が寝ていた女彼が運命の人と呼ぶその女が、ちょうど今、隣のホールで結婚式を挙げている最中だったからだ。1、私は彼らのメッセージを見ていた。一つ残らず、すべて読んでいた。サバンナ、ディーン、明日、私、結婚するんだ。サバンナ、いいえ、来ないで。あなたを見たら、きっと駆け落ちしてしまいそうで怖い。でもあなたが彼女のために私と別れるなんてありえないものね。サバンナ、もし来世があるなら、必ず私が先にあなたを見つける。あなたが苦しんでいるときは抱きしめて、愛しているって伝える。サバンナ、愛してる、ディーン。そして彼女は彼をブロックした。ディーンは彼女にはもう届かないと分かっていながら、狂ったようにメッセージを送り続けていた。ディーン、ベイビー、俺も愛してる。愛してる。誰よりも愛してる。ディーン、でも彼女には借りがあるんだ、サバンナ。彼女がいなければ、今の俺はない。もう愛してはいない。ただ罪悪感だけだ。ディーン、もう少しだけ待ってくれないか？お前を心底愛してる。愛してる、愛してる。ディーン、もし明日、お前の結婚式をぶち壊しに行ったら、俺と走って逃げてくれるか？なんて深く、熱烈な愛なのだろう。世紀の悲劇だ。まるで私が邪悪な魔女か、運命に引き裂かれた恋人を引き離す老女房のように感じさせられた。親友の披露宴で、ディーンはもはや仮面を脱ぎ捨て、私たちの生活のベールを引き裂き、離婚を要求していた。彼が対面を捨てるのなら、私は喜んでお手伝いしよう。私たち共通の友人たちはみんな同情の眼差しでディーンを見ていた。彼らは彼の肩をポンポンと叩きながら言った。なあ、ディーン、お前も長年、エイブリーのあのわがままな態度に耐えてきたんだ。ちゃんと話せよ。彼女を変えさせろ。離婚はやりすぎだよ、兄弟。仲裁役のクロエも引きつった笑顔で口を挟んだ。エイブリーが何をしたの？私が謝らせるから。ディーン、大人の男性がこんなに泣くんだから、よほど深く傷ついたんでしょ。自分の結婚は無事だと確信したクロエの夫も加わった。マジでよ、お前、これは俺の結婚式だ。礼儀くらいわきまえろよ。他人のふんどしで相撲を取るなよ。他人の結婚式で離婚を発表するなんて完全に常軌を逸している。クロエの家族が彼を物理的に追い出さなかったのは自制心のなせる技だった。しかし、ディーンはすでに決断を下していた。今日で決着だ。離婚する。エイブリー、お前にはうんざりだ。お前みたいな女と一生を共にするなんて考えただけで吐き気がする。彼はナイフを深く突き刺した。明らかに後戻りを望んでいなかった。離婚を望み、その過程で私を泥の中に引きずり込むことに決めていた。私が何も知らないと思い込んでいた。クロエが私の腕をこづいた。あなた、彼に何をしたの？なんでそんなに怒ってるの？
なだめなさいよ、エイブリー。彼、本気みたいだよ。最も親しい友人でさえ、私に問題があると思っていた。その場にいた全員が、私のわがままな態度がついに哀れな男を追い詰めたと思い込み、私に謝罪するよう促していた。私は一人っ子で甘やかされて育ち、確かにわがままなところがあった。それは自分でもわかっていた。しかしここ数年、特にディーンに対しては、意識的に気性を抑えてきた。父がディーンに警告した時のことを覚えている。私の娘は気が強くてわがままな性格だ。辛抱強く接してやってくれ。そしてディーンの返答は？エイブリーは完璧です。少々わがままなところ？何の問題もありません。彼女に欠点が一つもなかったら、私にだってチャンスはなかったでしょう。それに、エイブリーの性格は素晴らしいと思います。今、ディーンが離婚を求める主な理由は、私の気性強すぎる、威圧的すぎる、息苦しいだった。愛が消え去れば、かつて彼らを魅了した美点は、致命傷となる欠点へと変わる。ディーンが初めて離婚に言及したとき、私は完全に不意をつかれた。ひとときは、優しい朝の抱擁に包まれていたのに、次の瞬間、彼は電話に出て、突然言い放った。エイブリー、話がある。私は体を起こし、羽毛布団を体に巻きつけ、彼を見上げた。何の話？週末の旅行？郊外の素敵なブティックホテルを予約したよ。最高のワイナリーも全部リサーチ済み。すごいでしょ？私、計画立てるの上手いんだから。きっと続く称賛を待っていた。ディーンは長い間、私を見つめた。それから言った。離婚したい。お前といるのは疲れた。エイブリー、結婚生活の中にも境界線は必要だ。俺には自分の空間が必要なんだ。時には一人で週末を過ごしたい。何もかも一緒にやる必要はない。お前の気性は最悪で、俺はいつもお前のペースに合わせてばかりいる。でも、お前は俺の気持ちを考えたことがあるか？俺だって腹が立つ時がある。発散したい時もある。俺だって気遣ってほしい時があるんだ。2、それからの数ヶ月、私は絶え間ない自己疑念の状態に陥った。自分の自由時間のすべてをパートナーに捧げれば、彼は喜び、感謝してくれると思っていた。私は彼を愛し、彼の一瞬一瞬をそばに感じたかった。彼は同じように感じていなかったのだろうか？私はオンラインのあらゆる恋愛評論家やセラピストに連絡を取った。夫婦に境界線は必要なのか？普遍的な答え、はい。私はオンラインの EQ コースを受け始め、結婚生活の科学や現代の恋愛関係の管理法を学んだ。ディーンが私が彼に気をやっていないと言ったので、気性を抑え、彼を支えるパートナーになることに集中した。仕事でストレスはないか、何か課題に直面していないか、そっと尋ねた。彼が心を開いてくれることを願った。私は彼の理解者になる準備ができていた。しかし毎回、彼はこう返した。仕事の話だ。お前には理解できない。彼はますます苛立ちを増し、一方で私の気性は着実に穏やかになっていった。私は料理さえ覚えた。評論家たちのアドバイスに従い、男の心は胃袋をつかむことが近道という原則に基づいて行動した。関係を救うため、私は即座に高級で高負荷な仕事を辞め、完璧な主婦で支えとなる妻になることを決意した。しばらくの間、ディーンは再び暖かくなったように見えた。私たちの関係は以前の状態に戻ったように見えた。自分の選択が正しかったと確信した。彼の出張用バッグの内ポケットに小さなエメラルドのイヤリングが挟まっているのを見つけるまで。
それは私たちが今まで経験した中で、最も激しい喧嘩を引き起こした。私は叫び、なぜ彼の荷物に女物のイヤリングが入っているのか詰め寄った。離婚したいのは浮気してるからなんでしょ？私はヒステリックだった。ディーンの声は私より大きく、激しい自己防衛に満ちており、彼を被害者のように見せていた。家族を養うために骨身を削って働いてるんだ。なのにイヤリング一つで浮気だと疑うのか。最低だ、エイブリー。彼の正義を気取った怒りは圧倒的で、私から湧き上がる真っ赤な怒りは冷たい恐怖にとって変わられた。私の目の前で彼は部下に電話をかけた。サバンナ。なんで俺のスーツケースにイヤリングが入ってたんだ。今すぐ妻に説明しろ。サバンナはディーンのアシスタントだった。彼女は会社に2年勤めていた。誰もがサバンナにはハンサムな婚約者ワイヤットがいて、近く結婚することを知っていた。ワイヤットはディーンの主要取引先の一つでパートナーを務めていた。その既存の関係からディーンはよくサバンナを出張に連れて行っていた。私を含め誰も疑いを抱いたことはなかった。特に彼女が取引先のネットワークの一部でもある以上、ディーンがアシスタントを気にかけるのはごく普通のことだった。サバンナとワイヤットはその晩家にやってきた。なんてこと、本当にごめんなさい。エイブリーさん。サバンナは取り乱した様子で騒ぎ立てた。私のイヤリングです。ディーンさんの最後の出張の荷造りを手伝った時に落としてしまったんです。こんな誤解を招いて本当に恥ずかしいです。ワイヤットはすぐに彼女をかばった。確かに私の婚約者は今日の午後、イヤリングをなくしたと愚痴っていました。私はすぐに代わりを注文しました。ハリソン夫人、注文確認書をお見せできますよ。注文の日付は確かに、ディーンと私が喧嘩する前だった。私は恥ずかしさでいっぱいになり、完全に言葉を失った。私はディーンを一別した。ディーンはコーヒーテーブルをひっくり返した。ふざけるな。お前は自分自身をしっかり見つめ直す必要がある、エイブリー。彼はアパートを飛び出していった。ワイヤットは彼を追いかけた。ディーン、落ち着けよ。エイブリーさんに当たるなよ。サバンナのミスだ。一杯おごるからさ。彼女のことで謝るよ。その時、私はサバンナの目に一瞬ちらついた高慢な満足感には気づかなかった。ただ、彼女に操られた愚かな人形のように感じただけだった。本当に恥ずかしい私はもごもごと謝り、彼女に詫びた。私、敏感すぎるんだ。彼女の声に潜むわずかなあざけりのニュアンスには、ほとんど気づかなかった。妻ってそんなものよ、エイブリーさん。夫にエネルギーを集中させすぎると、あれこれ考えすぎちゃうの。でも心配するのも当然よ。彼女は甘ったるい笑顔を添えて付け加えた。ディーンさんってとっても優れた方だしね。もしかしたらそのあざけりは聞こえていたのかもしれない。しかし罪悪感を感じ、私はただ申し訳なさそうに笑うしかなかった。その後も証拠は積み重なっていった。ディーンのシャツについた口紅、ジャケットについた長い髪の毛、車の中に置き忘れられたリップクリーム、ブレスレット、ネックレス。しかし、私は二度と叫ばなかった。間違っていること、また誤解を引き起こすことを恐れていた。その度に、ディーンの表情は穏やかで、ほとんど退屈そうだった。クライアントが酔っ払ってさ、エイブリー。俺を抱きしめて、離れ離れになった兄弟だって言い張るんだ。だから口紅が襟についたんだよ。車にはいつも同僚やクライアントが乗るからさ。誰かがうっかり置き忘れたんだろう。明日オフィスで確認するよ。私は毎回彼を信じた。しかし夜は疑念と不安でぐるぐるし、
静かな時間は疑いと恐れに満ちた。私は激しい不眠症に陥り、深い鬱状態に陥った。精神科医にかかり、薬を飲み始めた。そしてついに、ベッドのマットレスの下で、黒いレースのティーバッグを見つけるまで。3. それは巧妙に隠されていた白いコットンのマットレスの円の下から、黒い角がわずかに覗いていた。今回は、私は叫ばなかった。爆発しなかった。バカでもわかる、彼は浮気している。そして、相手の女は私たちの家に頻繁に出入りしている。私はディーンがシャワーに入るのを待ち、すぐに彼の携帯電話を掴んだ。パスワードは私の誕生日でも、彼の誕生日でも、私たちの記念日でもなかった。3回試した。あと1回間違えると画面がロックされる。私は何かを思い出した。サバンナを雇ったとき、ディーンは彼女の履歴書が十分ではなかったため躊躇していた。彼は私と話し合ったことを覚えている。そして彼女のファイルをはっきりと覚えていた。彼女の誕生日がクリスマスイブであることを思い出した。私はコメントしたものだ。クリスマスイブ生まれなんてすごくおめでたいね。冷たい予感に駆られて、私はサバンナの誕生日を入力した。成功した。電話はロック解除された。一瞬、私は息ができなかった。心臓は肋骨を破って飛び出そうとするほど激しく鼓動した。その日から、ディーンがシャワーに入るたびに、チャット履歴をチェックした。最初は、心臓が締め付けられ、痛みはあまりに強くて手が震えた。やがて、私は冷たく、超然とした無感覚の状態に達した。彼らの長くドラマチックな会話を読みながら、気楽にポテトチップスをかじり始めた。私はディーンのアカウントを使って、彼らのチャット履歴のすべてを自分の携帯電話に転送し、それから彼の送信フォルダーから転送メッセージを丹念に削除した。彼らは一日中、毎日メッセージをやり取りしていた。ディーンはトイレにいる時でさえ彼女に交信していた。ディーン、トイレで金をもらってる。サバンナは即座にトイレに座ったアヒルの漫画と、それを応援する別のアヒルの面白い自負を送り返してきた。腹立たしいほどキュートだった。サバンナ、ディーン、もし私がワイアットと別れたら、あなたはエイブリーさんと離婚する？ディーン、もちろんするさ。もうほとんど関係ない。1年前に彼女に離婚を申し出たんだ。彼女は同意しなかった。代わりに仕事を辞めて俺の専業主婦になろうとし、あのわがままな態度まで抑え始めた。ディーン、俺たちは大学の恋愛だった。彼女には金持ちの男が大勢追いかけていたけど、貧乏学生の俺を選んだんだ。結納も断り、財産と金を持って結婚してくれた。会社での俺の仕事？あれは彼女の父親のコネだ。俺は彼女にすべてを借りている。サバンナ、ディーン、考えたことある？彼女のあのわがままな態度こそが、他の金持ちの男たちが彼女に長くいられなかった理由なんだよ。彼女があなたを選んだのは、あなたが彼女にとっての最高峰だったから。もし他の誰かがあなたと同じキャリアの可能性を持っていて、彼女の態度にもっと耐えられたなら、彼女はあなたを見向きもしなかったんじゃない？ディーンは黙った。長い沈黙の後、返信した俺の母も同じことを言ってた。エイブリーの家族が俺を選んだのは、俺が安全な投資だったからで、金持ちの子供は甘やかされすぎてお金を使い果たすだけだって。私はサバンナが入社して以来のディーンとサバンナのすべてのメッセージを読んでいた。ディーンは記録を削除していなかった。私が決して見ないだろうという彼の傲慢さに守られて、ワイアットに全履歴を送ることも一瞬考えたが、やめた。もし今サバンナを暴露すれば、問題は公になるが、ワイアットは彼女を許すかもしれない。
サバンナが私に常々浴びせていたきらみからして、ワイヤットはすでに何かを知っており、おそらく見て見ぬふりを選んでいたようだった。真に愛されることは、一種の無敵を与える。それから、サバンナがディーンにメッセージを送った、ベイビー、あなたのお気に入りの私のパンティー、あなたの家に置き忘れちゃったみたい。ディーンはパニックの絵文字を連発した。マジで？からかうなよ。ディーンは必死に探した。ここにはないよ。マットレスの下を探して。奥さんに見つかったらまずいでしょ？ディーンはマットレス全体をひっくり返したが、それでも見つからなかった。私が間違ってたかも。なくしてないかもしれない。ディーン、ベイビー。次から気をつけて。私はほぼ半年間、彼らのメッセージを読んでいた。彼らの運命に引き裂かれた恋人という全体的なものの熱量は大げさすぎてほとんど滑稽でした。今、親友の結婚式でのディーンの離婚要求は彼の決意の明らかな宣言だった。彼は選択をした。みんなが彼に落ち着くよう勧め、私に謝罪して結婚生活を救うよう促す中、私は鋭く予期せぬ笑いを漏らした。どうしたの、ディーン？彼女に振られたの？